皆様ようこそお越しくださいました善喜と申します。今回ご紹介させていただきますのはことぶき屋さんから発売しておりますフレイマームズガールゴーライになります。こちらのゴーライ純渡辺バージョンとかクラフトなんちゃらではなく、いわゆる無印初代のゴーライですね。ご覧いただいている皆様からすれば今更って思われるかもしれませんが、私にしてみればようやくって感じですね。今までフレイマームズガールのキットもスティレットとかフリズベルグ、バーゼラルド、いろいろ作ってきましたし、ゴーライにつきましても複数のバージョン作ってきましたけども、正式な発売時期はわからないんですけども、いわゆるフレイマームズガールの第一弾ってゴーライなんですかね。ことぶき屋さんのサイトって、再販されるとその再販された日付で発売時期が上書きされてしまうので、正確な初版の時期がわからないんですけれども、もしご存知の方いらっしゃったらコメントでぜひ教えてください。私の勝手な思い込みですけども、フレガの元祖はゴーライではないかと勝手に思っております。そのゴーライをようやく今回作ってみたいなと思っております。で、早速パッケージですけど、正面はこんな感じで、もう今となっておなじみのインナーをつまんだポーズ。逆に最近のキットではこういったパッケージってむしろ少なくなってますよね。で、ボックスの側面ですけども、こんな感じになっておりまして、塗装済み完成品の写真。今回のキットは武装としてこのバズーカが付属するってことですね。で、ギミックとしまして、このイラスト採用の左足と左腕がつきます。これがギミックで紹介されてるっていうのもなんか今となってはなんか珍しい気がしますよね。で、その隣がカスタマイズということで、兄貴分のフレームアームズとか、モデリングサポートグッズのパーツを使えばこんなカスタマイズができますよっていうこれ説明ですね。で、右っ端はいつものようにデカールシールすら貼ってない素組みの写真。まあ、若干形式は違いますけども、横の塗装済み完成品と比べてみますと、まあ、本体についてはほぼほぼ成形色で賄われてるかなって気がします。まあ、バズーカについては若干色は塗った方がいいかと思うんですけれども、まああとはデカールを貼ればかなりいい感じに仕上がるかなと思っております。で、側面がこんな感じになっておりまして、反対側がこちら。付属するフェイスパーツは3種類。まあ、表情そのものは粒で通常の顔のもので目線の向きが違うだけですね。下の方がデカールということで、まあゴーライといえばシマパンのデカールもあるわけなんですが、私初めて見たんですけど、この真ん中のこのメカメカしいものとか、右側のこのフリフリのもの、こんなのも初期はあったんですよね。まあ今回はこのシマパンでいこうと思いますけども、真ん中のものとか右のもの貼ったらどんな風になるんだろう、すごい気になります。で、あとは注意書きとかですね。では、中身の方もご紹介していきたいと思います。まあ、このパッケージにつきましても、当時買われた方とかからすれば、ものすごい懐かしい、そんな風に思われるキットじゃないでしょうか。まずはこちら、テールオレンジのパーツですね。胸部であったり太ももであったり、これはあの動かないイラスト再現のパーツですね。で、反対側が頭部のヘッドギアのとことか、腰の後ろにつく、まあ、リアスカートっぽいところ、あとは肩のキャノン砲のパーツですね。で、あとこちらが頭髪のパーツと、これもこういった細かいものはイラスト再現用の固定用の脚部とか足につくパーツですね。まあさすがに私もこれまでゴーライについてもいろんなバージョン作ってきましたので、正直こういったランナーの状態を見ただけでもこれがどこのパーツかっていうのが、まあ数作ってくれば、見ただけで、ああ、ここだなってわかるものですよね。まあ、ゴーライ、貝とかモノトーンとかも含めて結構な数作ってきましたので、今回これでようやく元祖を作って、まあ当時を懐かしむってわけではないんですけれども、これはこれで初期のキットということで、非常に作るのが楽しみなんですよね。これ多分ゴーライ専用というか、多分モデリングサポートグッズとかの方のキットですかね。バズーカのパーツになっております。で、最後こちらのパーツが、固定用の脚部とか、武器のナイフ、あとスカートのパーツですね。あとは、ハンドパーツ5種類。そして、フェイスパーツ。まあ、目線の向きが違うだけで通常側のものですけども、やっぱり普通にゴーライって可愛いですよね。で、最後こちらが、デカールシール。まあ、上のこの番号を振ってるところはいいんですけれども、で、この要はこのおパンツシールですよね。これはまあ、シマパンだってわかります。これメカメカしいものですよね。で、これなんかレースとフリフリついたデザインなんですけども、これ何なんですかね、白だけっていうの。すんごい気になるんですけども。まあ、デカールがこんな感じで、キットとしては以上ですね。特に素体とか武装とか切り替えるわけではないものですから、キットの総量としてはそんなに多くない感じですよね。そして最後、こちらが説明書。フレイマームズガールゴーライですね。この頃のキットを買われた方は、これがアニメになったり、他のゲームでコラボキャラで出るなんて夢にも思わなかったでしょうね。で、中の方に参りまして、まず塗装済み完成品の写真。バズーカ構えたポージングとかバシッと決まっております。で、下に兄貴分の説明とか。で、ちょっと意外だったんですけども、次のページにこのカラー&デカールガイドがあるんですよね。最近の説明書で最後の方ですけれども、この頃は説明書もどしょっぱなにあったんですね。まあ、今回のキットにつきましては、デカールはすべて当然貼りますけれども、
まあ、バズーカについてもこういったところ、できれば多少色を入れたいなと思っております。あとはこのセンサー類ですね。この辺はガンダムマーカーでちょこちょこ塗れるかななんて思っております。で、次のページがパーツリスト。まあ、ある意味これが原点と見るべき、まあ、勝手に私が思っているだけなんですけれども、ということを考えますと非常にシンプルですけども、余剰パーツもなくて非常にいい感じないでしょうか。で、作成の方に入りまして、まずは頭部。まあ、今となってはこの肩のボールジョイントをこう組み込んだ状態ではめるっていうのも懐かしい感じがするんですよね。まあ、皆さんの中には肩のこのボールジョイントの硬さが調整できないから嫌だっていう方とか、全塗装される時にめんどくさいっていう方もあるかもしれませんが、ブリブリ動かしてすっこ抜けてくることがないので、個人的にはこの構造って結構好きなんですよね。で、腕とか、かかとクローラーとか作って、まあ、あとこれ初期のキットなので、膝の二重関節とかでも硬いんだろうなって気がするんですけども、まあ、さすがに調整になりましたね。で、見開きのところに入って、ハイブキャノンとかナイフの取り付け、で、バズーカの組み立てがあって、武器の持たせ方。あとはこのイメージイラスト再現用のパーツの作り方と、次のページのところで取り付け方。で、あとはフライングベースの取り付け方とか、フェイスパーツの交換方法。で、デカールの貼り方ですね。で、最後のページには今回このウェポンアッセンブルということでカスタマイズですね。兄貴分のフレームアームズのパーツとか、モデリングサポートグッズを使って、こんな感じにカスタマイズできますよっていうご案内ですね。これなんか、たたずまい凛々しくてかっこいいですよね。説明書は以上こんな感じです。では、早速作成して、懐かしのゴーライ、完成品の状態ご覧いただきたいと思います。何パターンかご覧いただきましたが、いかがでしたでしょうか。ではここからキットの方をご紹介してまいります。まずは付属品や交換パーツの方、まずはハンドパーツ。今本体についてますのが指の揃った開き手、それ以外に4種類、左の方から開き手、握り手、武器持ち手、人差し指の伸びた武器持ち手、手首の可動のボールジョイントも一体成形された PVC 製のパーツですね。こちら計5種類のハンドパーツが付属します。続きましてフェイスパーツ。今本体についてますのが正面向きのもの、それ以外に表情は同じなんですけれども、目線が右のものと左のもの、合計3種類のフェイスパーツが付属します。続きましてイメージイラスト再現用の固定のパーツですね。これが左手で、こちらが左足と側面にインナーが付いております。この腕と足を差し替えて、こんな感じでつまむようなポーズを垂らすことによってパッケージのポージングを垂らすことができます。次に武装類、まずこちらがナイフですね。この黒いところはまあマウントするホルダーのようなものでしょうか。外してこんな感じで手に持たすことができます。刀身のシルバーのところは塗装しました。で、このホルダーにつきましては3ミリのピンがついてますので、まあ、ふくらはぎであったり腕であったり好きなところをつけることができます。こんな感じでナイフをマウントさせて、ホールドすることができます。そしてこちらがバズーカですね。成形色、この茶色っぽいものだけだったんですけども、この黒いところと白いところはちょっと下手くそですけど、塗装させていただきました。可動箇所が2箇所ほどありまして、まずここのグリップ部分が、こんな感じに斜めに可動させることができます。あとはこの後ろの黒い部分ですね。まあ、これが何のために動くのか、武器のことは詳しくないんですけども、裏側になんかこの排気口みたいなものになるので、まあ、バズーカぶっ放した時にここから排気するってそんなギミックですよね。まあ、途中腕に持たすこともできますけども、共通の3ミリピンが何箇所に巻いてますので、他のジョイントパーツを使って背中にマウントさせたりとか、そういったこともできます。
そして号来本体なんですけれども、フレガとか今までたくさん作られてた方からすると今更な感じがするかもしれないんですけども、私にしてみればようやく号来この手で作ったなっていう感じがあって、結構感慨深いものがあるんですよね。キットとしても結構年季の入ったものであるがゆえに、今との比較とかしながら結構じっくり作ってしまいました。で、改めまして号来本体がこんな感じですね。これがまあフレガの第一弾がどうなのかっていうのは正直私も分かってはないんですけれども、やっぱり普通に可愛いですよね。ことぶき屋さんに愛されてるキャラクターだけのことあるか、そんな気がしております。で、今回のこのキットなんですけども、私の方で色を入れさせていただいたのが、このコスト分でセンサー部分のオレンジとグリーンのところ、あとスカートのこの白いライン、あと墨色ちょこちょこ入れたのと、意外だったんですけども、この肩の部分ですね、この下側のこの黒いところ、塗装済み完成品黒かったので、丸めてここも黒く塗ってみました。あとはこの腹部の部分のこのグレーのところですね、ちょっと塗りムラが激しいですけども、その点はご容赦ください。改めましてぐるっとこんな感じで。で、後ろの方もちょこちょこと墨だけはしました。こういったところとかですね。で、キット作って改めて思ったんですけども、この本体成形色って茶色というよりも、なんて言ったんですかね、ちょっと深緑色っぽいものが入ってるので、なんか本当その軍事っぽい色があって、昨今の派手なカラーリングのフレガと比べるとかなり全体的な大人しめの印象があるんですよね。まあ初期だからっていうのあるかもしれませんけども、で、まあ今更この号来この状態から稼働をご紹介するともあれなんですけども、せっかくなので上の方から順にちょこちょこと稼働についてもご紹介してまいります。まずは頭部、こんな感じで固定式のフィギュアとかの方も寿家さんから発売されてますけども、この金髪ショートっていうのも普通に可愛いんですよね。で、頭部につきましては、頭部側がボールジョイント。で、胴体側のもボールジョイント。まあ、胴体側のはあまり稼働ないんですけれども、前とか、後ろ。結構大きく動かすことができます。で、肩につきましては、最近のキットとしては珍しい。ボールジョイントではあるんですけれども、胴体の部分に前後から挟み込むような構造になっています。まあ、そのため、まあ、硬さの調整がしづらいってあるんですけども、要はどんなに動かしても、この部分が抜けてこないと。全塗装されたり、硬さの調整したいって時にはちょっとめんどくさいかもしれないんですけども、個人的には抜けてこないで結構安心できたんですよね。で、前後のスイング起こされませんが、まあ十分稼働します。で、肩につきましたこのゴーラインの文字とついているところ、ここについてはぐるぐる動きますし、そこの部分にロールがあって腕の向きを変えることもできます。肘につきましては関節1個ですけれども、十分角度を曲げることができます。で、手首につきましてはボールジョイント。まあ昨今の稼働軸ジョイントではないんですけれども、まあ、多少角度も変えることもできます。ただ PVC 製のパーツのせいもありまして、ハンドパーツを交換するとき何とか抜き差ししてくると、多少削れてこの方が緩くなるんですよね。まあそれは仕方がないかもしれないんですけども。で、続きまして胴体の方ですけども、可動についてはこの胸部の胸びらさんのところですね。ここに前後の可動があります。で、胸部パーツ、ここの部分につきましても中にクランク状のジョイントが接続されてますので、こんな感じで下に下げることもできます。まあ下げたからどうだってなるんですけれども、可動を妨げることなく動かすことができます。で、股関節部分ですけども、左右それぞれ独立した軸、真ん中で稼働するスイングタイプのものですね。最近のキットは、股関節の軸というのは上下にスライドすることが多いんですけども、それでも十分な稼働が確保されていると思います。この状態で、まあ、ちょっと引き下げますと、このぐらい、ちょっとですね、下げることができますので、前とか、後ろ。で、まあ、横方向にも展開できなくはないんですけれども、まあ、そんなに動かないですし、まあ、スカートに分割で稼働するギミックがないので、まあ、そうは言ってもこれで十分だと思います。で、まあ、あまりくどくどご紹介しませんけども、号来といえばこの島パンですよね。初期のキットのせいもあるかもしれませんけども、このアンダーウェア部分にあんだけの種類のデカールがついてるのちょっと驚きだったんですよね。まあ、今回はデフォルトとも言うべきシールにしましたけども、この号来をお持ちの方の中には他のデカールを貼られた方もいらっしゃると思います。で、脚部ですけども、この太ももついてますパーツ。これにつきましてはボールジョイント接続なので、こう角度変えることができますし、外せば中に3ミリのピン穴が開きますので、他のパーツをつけることもできます。で、膝につきましては二重関節。クローラーが邪魔なんでどけておきますけども、ぐいっと曲げれば、まあ、正座できるぐらいまで曲げることができます。で、つま先ですけれども、過去の号来作った時も同じこと言ったと思うんですけれども、こんなにちっちゃい足裏なのにきっちり設置して立たすことができるっていうのはすごいんですよね。後ろについてはこのぐらい。で、左右に傾きを変えれますけども、前の部分のこの出っ張った部分ですね、ここに可動がないので、前についてはこれ以上いきません。で、号来といえばのかかとクローラー。これが畳んだ状態ですけれども、この状態から根元がボールジョイントなので、角度変えることもできますし、足裏と合わせて、クローラーダッシュ、そんなポージングさせることもできます。クローラーについては今回レリーフが深かったので、下手に墨入りしてくどくなるのも嫌だったので、側面の四角いところだけ墨入りしましたけども、クローラー本体については一切手を加えておりません。まあ正直今となっては、あれこれ話すこともないぐらい有名な号来のキットですし、実は私のチャンネルの方でも同じ号来でも純渡辺バージョンの青いものとか、クラフトマンのグリーンとか、モノトーンフォームのものとか、号来だけでも結構作ってきましたので、改めてどうっていうのは正直何もないんですけれども、なんと言いますか、記念というか、昨今のキットと比べれば派手さがないというか、
今更感はあるキットでは確かにあるんですけれども、フレガを紹介するものとしてやはりゴーライのこの初代のキットというのは避けて通れないっていうよりも必ず作っておきたい、そう思わせるようなキットなんですよね。テレビアニメ化された時にも、まあ言うなれば主人公的な扱いでしたし、ゴーライベースのキットも大量に発売されてますので、逆に今となってはこのいわゆる無印ゴーライっていうのは意外と入手難しいのかもしれないんですよね。私も中古屋さんで見つけることができたので、もう見つけた瞬間にすぐポチって買っちゃいましたけれども、コトブキ屋さんといえばフレガ、フレガといえばゴーライ、そう言っても過言ではないキット、ほとんど私の自己満足的なものではありますけれども、ようやく買えた、買ってよかった、そんな風に思っております。フレイマームズガール、ゴーライはこんな感じでした。というわけで今回はフレイマームズガール、ゴーライご紹介させていただきました。当時こちらのキット買われた方からすると懐かしいって思っていただければ、私も紹介した甲斐があったなーなんて思っております。私自身としましてはかなり初期のフレガのキット、今までなかなか機会がなくって購入することもできなかったんですけれども、今回購入してご紹介することができて、なんか変な表現かもしれないんですけども、ほっと一息ってそんな気分になっております。まあフレガ自体が最近のキットで言いますと、マガツキとか、あと先日予約も受け付けておりましたドゥルガーとか、今のフレガはかなり流線型であったり衣装が凝っていたり、かなり発展した印象は受けるんですけども、初期のキットには初期のキットならではの重厚で武骨な印象があって、個人的にはこのタイミングですけれども作ってよかったなぁなんて思っております。何分古いキットのものですから、今全く同じものが店頭で並んでるってことはまず考えにくいんですけれども、今改めて手にしても新しい発見があるかもしれません。フレイマームズガールがお好きな方、ゴーライがお好きな方、もし店頭やネットで見かけの際はぜひご購入されてみてはいかがでしょうか。というわけで今回の動画はここまでとなります。よろしければチャンネル登録合わせまして、私の他の動画の方もぜひご覧ください。最後までご視聴ありがとうございました。